パソコン版の YouTube スタジオの動画エディタでは、動画の先頭、中間、末尾のトリミングとカットができます。トリミングするために動画をアップロードし直す必要はなく、動画の URL、視聴回数、コメントはそのまま残ります。動画エディタを使用するには YouTube スタジオのコンテンツに移動します。変更を加える動画を選択し、エディタに移動します。トリミングとカットを選択すると、エディタに青いボックスが表示されます。動画をトリミングするには、青いボックスの端をドラッグ&ドロップして動画の先頭または末尾をカットします。青いボックスの中に入っていない部分は動画から削除されます。動画のプレビュープレイヤーでカット後の表示がどうなるかを確認できます。動画の中間を編集するには、新しい切り抜きを選択します。エディタに赤いボックスが表示されます。削除する部分を覆うまで赤いボックスの端をドラッグ&ドロップします。赤いボックスで覆われていない部分は動画に残ります。トリミングまたはカットする部分を時間で指定する場合は、切り抜きボタンの横のボックスに時間を入力します。完了したらチェックマークをクリックして切り抜きを確定します。カットは複数回行えます。最初の切り抜きを保存したら、別の編集を行う場所にプレイヘッドをドラッグし、再度新しい切り抜きを選択します。編集内容を確認するには、プレビュープレイヤーでプレビューを選択するか、再生ボタンを使用します。編集内容を変更する場合は、元に戻す、やり直し、鉛筆アイコンを使用して編集するか、ゴミ箱アイコンを使用して切り抜きを削除します。変更を破棄をクリックすれば、いつでも変更をキャンセルできます。編集が完了したら保存をクリックします。すでに公開した後であっても、編集内容について気が変わった場合は、いつでも動画エディタに戻ってそのためにをクリックすれば、元に戻すオプションを選択して元の動画に戻すことができます。ご視聴ありがとうございました。